こんにちは。楽読インストラクターの矢野平です。今日はですね、うちが住んでるのが久留米という場所なんですけども、大雨警報出ましたね。なんとかうちは大丈夫でしたけど、1キロ先は通行止めでした。で、今日はですね、家賃支援給付金ということについて、少しお話ししたいと思います。以前からですね、コロナの影響で、家賃の支払いがままならない、そんな方に向けての、支援金が出るというのを聞いてました。経済産業省のホームページに、昨日かな出たみたいなんですけど、7月の14日から、オンラインで申請ができるみたいです。青色申告、白色申告でちょっと違うみたいですけど、基本1ヶ月の収入が前年と比べて5割減少、もしくは3ヶ月連続 30% 減なら申請できるみたいです。あと提出書類はほとんど持続化給付金と同じ感じですね。確定申告書とかと e-tax の受信通知とか、あと2020年の売上台帳、そんなところが必要になってくると思います。3月の31日時点で、賃貸借契約をしていることが前提みたいです。それから3ヶ月、分の家賃を支払いしていることとも書いてありました。しかも今時点でも、借りていないとダメ。家賃が、減額とか、オーナーさんによって減額してもらった場合とかはその減額した分になるみたいです。家賃滞納とかそういうこともあると思います。滞納してた場合は、特例でなんか1ヶ月分は支払ってくださいということになってるみたいでした。あと賃貸借契約書も必要なので、もし引っ越して、更新してた場合とかは、更新してた分も必要みたいです。あとですね、住居兼、事務所とかもあると思います。その分は、事業所用の、地代家賃として、税務申告している分はいいみたいです。あと管理費とか教育費も、賃貸借契約に含まれていればそこもいけるみたい。あとはですね、親戚から借りている場合は OK。 ただし、自分から借りている、そういう場合もありますね。あと、夫婦、親子から借りている場合はできないみたいです。あと引っ越した場合は、引っ越し前と引っ越し後の両方が必要になるみたいです。2019年創業の人は、特例でできるみたいです。2020年創業、私もそうですけど、その場合はまだできてないみたいです。OK の方で検討中みたいです。家賃の3分の2もしくは3分の1が、補助される。最大6ヶ月と書いてありました。家賃の、そうですね、審査はだいたい1ヶ月ぐらいみたいです。経済産業省のホームページも一応リンク貼っときます。7月の14日から来年度の1月の15日までが申請だったかな。それでですね、ちょっといろいろその他の申請の分でですね、ある公共団体に来てみました。いろいろ支援金ありますね。なんでアナウンスしないですか。
やメディアとかですね、他のところで、発表することはいっぱいあるんですけど、うん、その公共団体自体が、まあ、ホームページに載せてますとか、うん、まあ、要はこっちから取りに行かないとやっぱり無理なのかなと思います。あと書類に不備があった場合はやっぱり突っかえされます。その分時間のロスになりますので、しっかり記入して、出すことをお勧めします。はい、今日はこれまで、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。以上です。